無料ギフト。なぜパンとならないものに金を費やし、満足を得られないものに労力を費やすのか。イザヤ書55章2節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。今日の朗読では、神は預言者イザヤを通して民に、なぜ自分たちにとって役に立たなかったり満足できないものにお金を使うのかと尋ねました。神は収入のない人々にワインとミルクを無料で受け取るように勧めており、あなたは最も美味しい料理を楽しむでしょう。耳を傾けて私のもとに来なさい。イザヤ書55章1節から3節。神は、私たちが買うことのできないもの、すなわち慈悲、許し、そして神がそこにいる時に得られる人生を変えるような経験を与えようとしています。神は私たちに主が見つかるうちに、主を求めよと勧めています。イザヤ書55章6節。神の恵みにより、私たちは何の代価も払うことなく、神から自由に何かを受け取ることができます。それは主イエスの約束に対する忠実さです。彼への信仰による救いは無料です。私は、バハテラ・ラジャワリヌサンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌手の美しい年配の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。主イエスは忠実であり、彼は私たちの友人です。私のあらゆる悩みの中で、いつも私を励ましてくれる、彼は言語を理解し、涙、嵐が吹き荒れるとき、そして波が襲いかかり、主イエスは忠実です。空港で長い待ち時間を過ごしている間、メインターミナルにある他のどの店よりも注目を集めている店があることに気づきました。数時間のうちに、買い手が次々とお金を持ってやってきて、列に並び、取引を済ませ、そしてすぐに立ち去っていった。彼らはそれぞれ、自分が何を望んでいるのかを正確に知っているようでした。成功したビジネスは宝くじ販売代理店だった。ジャックポットボールマシンで当たる確率はわずか1億4600万分の1であるにもかかわらず、人々は宝くじを買う誘惑に駆られるようで、ほとんどの場合、結局何も得られません。これは、私たちがいかにして世俗的な所有物の中で満足と安全を執拗に追い求めているかを示す実例です。宝くじのおかげで平穏な生活が送れる人はいません。イエスの外では、多くの人々が平和と静けさを求めますが、それを見つけることができません。なぜなら、真の平和は主イエスにおいてのみ見出されるからです。ヨハネ14章27節、アーメン。今日のインスピレーション。神の恵みを受け入れることによって、私たちは神の真の平和を経験するでしょう。Tuhan Yesus setia, Dia sahabat kita dalam segala susahku, selalu menghiburku. Dia mengerti bahasa tetesan air mata, waktu badai mengamuk dan gelombang menyerang, Tuhan Yesus setia. Tuhan Yesus setia, Dia sahabat kita dalam segala susahku.